皆さんこんにちは、ケニーです。今回も e フットボールの戦術的解説をお届けします。この動画では偽9番の433をテーマに解説していきます。偽9番は中央のフォワードが中盤まで下がり、周囲の選手が前線に飛び出すことで相手の守備を崩す戦術です。有名な例としては、メッシがプレーしたバルセロナやフィルミーノがプレーしたリバプールが挙げられます。当チャンネルでは以前の動画でも同じ偽9番の433を解説しましたが、今回はそれとは選手のタスクが異なる内容になっています。同じ偽9番の433でもアプローチを変えることで全く別の戦術として機能します。さらに今回の戦術ではボールの位置によって偽9番の動きが変化するという面白い特徴もあります。そのあたりも含めてぜひ楽しんでいただければと思います。まず最初に今回の戦術の概要を解説します。今回のポイントは3つです。1つ目が偽9番が下がって生まれた前線のスペースへ入る選手です。以前の動画ではこのスペースに入っていくのはウィングの役割でしたが、今回はそれを担うのが CMF、つまり433のインサイドハーフです。この動きにより陣形に深さが生まれ、ポゼッションが安定しやすくなります。そして中央に入っていく動きから解放されたウィングには別の重要なタスクが生まれます。2つ目のポイントは右サイドの連動です。ここでのキーマンは右ウィング、右サイドバック、そしてインサイドハーフの3人です。右ウィングが中に絞り、右サイドバックがオーバーラップで上がる。そしてインサイドハーフも前線のスペースへと入っていく。この3人の動きによって右サイドから相手の守備陣形を崩していきます。3つ目は左サイドのアイソレーションです。右サイドが3人の連動で崩すのに対して、左サイドでは左ウィングをあえて孤立させ、1対1のドリブル突破を狙います。それに伴って左サイドバックは高い位置を取らず、あくまでサポートに留めます。このように偽9番に加えて右と左で異なる構造を持たせることで多様な攻撃パターンを生み出すのが今回の戦術のコンセプトです。では続いてこのアイデアを実現するためのスカットを解説します。今回のスカットがこちらです。今回はタッチダウンパス C のリンクアップを戦術に組み込んでいるので、監督としてクロップを採用します。チームスタイルはポゼッションです。まず偽9番の選手。ここはテクニックのある選手であればプレースタイルは不問です。選手指示でディフェンシブを設定することで前線に張らず中盤まで下がってボールを受ける偽9番の動きを実現します。次に右ウィング。プレースタイルはチャンスメーカーか無印が適しています。これらのプレースタイルはウィングでありながら中に絞る傾向があり、先ほど解説した右サイドの連動を自然に生み出しやすい形になっています。次に左ウィング。ここはウィングストライカーかクロサーの選手を起用します。右ウィングとは対照的にこれらのプレースタイルはサイドに張り続ける傾向が強く、左でのアイソレーションを狙う今回の戦術にフィットしています。さらに両ウィングに選手指示でラインダウンを設定することで守備時は451のブロックを作ります。次に右のインサイドハーフ。ここは CMF 起用、選手指示でオフェンシブを設定します。これにより偽9番が下がって生まれたスペースへ積極的に入り込む動きが生まれます。プレースタイルは不問で、今回は攻守万能なセイドルフを起用していますが、得点に絡む場面も多いポジションなので、より攻撃的な選手を起用するのもありだと思います。次に DMF。ここはアンカー以外のプレイスタイルを選びます。今回は DMF が1枚しかいない構成のため、ポジションが固定的なアンカーよりも動きの多い選手の方がフォーメーション全体のバランスを保ちやすくなります。次に左のインサイドハーフ。前に出ていく右のインサイドハーフとは対照的に、こちらは DMF のそばに留まりサポートに徹することで中盤を安定させます。プレイスタイルは個人的にはプレイメーカーがベストでしたが、かなり好みが分かれる部分だと思うので、ぜひ自分で試行錯誤してみてください。次に右サイドバック。ここは攻撃的サイドバックの選手を起用します。積極的なオーバーラップによって右サイドの連動に関与します。最後に左サイドバック。ここはポジションエディットによりセンターバックとして起用。そしてプレイスタイルがビルドアップの選手を選択します。攻撃参加はせず中盤にとどまる、いわば偽サイドバックとして機能させることで、左ウィングが1対1で仕掛けるためのスペースを確保しつつ、守備時のバランスも維持します。以上が今回のスカットです。続いてこれらがどのように機能するのか、
試合でのプレーを解説していきます。ではまず、偽9番のプレーから見ていきます。今回の戦術では、偽9番の動きはボールの位置によって少し変化します。ボールが右サイドにある場合、偽9番はあまり中盤まで下がってきません。これはおそらく周囲の選手の配置やプレースタイルとの関係によるものです。この場面では偽9番は最前線に残り、フォーメーションは424に近い形になります。この状態からのビルドアップについては後ほど改めて解説します。一方でボールが左サイドにある場合は偽9番らしく中盤まで下がってボールを受けに来ます。左サイドではウィングがサイドに張り、サイドバックも高い位置を取らないため中央にスペースが生まれやすく、スムーズに偽9番が下がって受けることができます。そして左サイドの深い位置から縦パスを入れることで一気に前進することができます。偽9番がボールを引き出すことで停滞しがちなポゼッションに縦方向の推進力を加えます。次に解説するのが右サイドの連動です。最初に触れたように、ここでのキーマンは右ウィング、右サイドバック、そして右のインサイドハーフの3人です。この3人が連動して動くことで相手の守備を崩していきます。まず右ウィングはタッチラインに張り続けるのではなく内側へ絞る動きを見せます。それに合わせて右サイドバックが外側をオーバーラップして幅を作り、さらに右のインサイドハーフは前線のスペースへランニングを行います。3人で構成される三角形が反転するようなイメージです。結果として右サイドでは数的優位と動きの連続性が生まれ、ボールを前進させやすい状況を作ることができます。今回の戦術における右サイドからの前進手法です。
次に解説するのが左サイドのアイソレーションです。右サイドでは3人の連動によって数的優位を作りながら前進していきました。その影響で相手の守備は自然と右側へスライドしていきます。すると反対側の左サイドでは1対1の状況が生まれやすくなります。そこで重要になるのが左ウィングのドリブルです。このポジションではサポートが少ないため積極的に仕掛けていくことが重要になります。右で崩し、左で個での突破を狙う。これが今回の戦術の攻撃パターンの一つです。さらに左サイドではもう一つ有効なプレーがあります。それがセンターバック起用の左サイドバックから左ウィングへのタッチダウンパス C です。今回の戦術では偽9番が下がる動きをするため裏への動き出しが少なくなりがちです。その中でタッチダウンパスは貴重な裏抜けの選択肢になります。直接ゴールにつながる場面もありますが、単に相手の最終ラインを押し下げる手段としても有効です。ビルドアップに苦戦していたり、カウンターの場面では積極的に狙ってみてください。Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. このように右で前進し、左で1対1を作ることで相手を押し込みます。では、ここからどのようにゴールまで持っていくのか、最後にフィニッシュの形を解説します。ここまでの流れで相手を押し込むことができれば、最後はシンプルにパス&ゴーを使って裏を狙います。操作の難易度も低く、今回の戦術のメインの得点パターンです。
さらにもし最後の崩しの局面で人数が足りないと感じた場合は、右ウィングのカットインを使って崩しに関与する選手を増やすことも重要です。サイドに張ったままクロスを狙うのではなく、中央へ入り込むことでラストパスやシュートに関わる選手を増やすことができます。以上、偽9番の433の解説でした。今回の戦術では、偽9番が下がって生まれるスペースをインサイドハーフが活用し、右サイドでは3人の連動によって前進。そして左サイドではアイソレーションを作り、個の突破で局面を打開します。さらに左サイドバックからのタッチダウンパス C を織り交ぜることで裏への選択肢も確保しています。このように中央、右、左、それぞれに異なる役割を持たせることで多様な攻撃パターンを生み出すのが今回の戦術の特徴です。ぜひこの動画を参考に偽9番を使った新しい433を試してみてください。今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。当チャンネルでは今後も戦術系の動画や現実のチームの再現動画を投稿していきます。興味があったり参考になった方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。